日村健信役を演じさせていただきます小池徹平です。先ほどようやくね息が落ち着いたところで先ほど盾を見ていただいたと思うんですけども、なかなか激しい盾だったと思うんですけど、一応これミュージカルでございます。この後に小池先生に歌えって言われたら僕ちょっと喧嘩するかもしれないんですけど、せめて息をこう整えて歌は歌でとかっていうね、どういう演出をされるかまだこうお稽古に入ってまだ間もないので、激しい盾だったり素敵な音楽だったりどんな形でこう融合されてステージアラウンドでこうるろに剣心がこう演じられるのかっていうのが非常に今からカンパニー一同楽しみにしておりまして、なんかこう僕は稽古がもう始まって1週間ぐらいでね、1週間ぐらい経ってるんですけど、僕は今日の殺人のことで頭がいっぱいでして、ようやくなんか今日からすんなりと稽古場に入っていけるのかなという気もしています。で、ようやく前回公演が中止になりまして、こうやって実際この剣心の格好、そしてキャストの皆さんがこう扮装された姿を見て、ようやく始まるんだなっていうワクワクもすごいですし、前回のこともあるので、まだ全然予断を許さない状況ではあると思うんですけど、本当にみんなで素晴らしいるろに剣心を作っていきたいなと思っております。最後まで温かく見守っていただければ嬉しいなと思っていますので、最後までよろしくお願いします。